こんにちは、キットマン北海道探索チャンネル。芦別市野花南に貞子の家という民宿があるんですが、そこのオーナーさんはお米の農家もやってまして、田植えをするからぜひ一緒にやりませんかということで手伝ってきた時の様子と野花南駅周辺の様子を観察した時の様子です。ご覧ください。根室本線野花南駅でございます。1913年に設置されました。100年以上の歴史がありますね。根室本線ですから、本線なのでこの周辺に住んでいる人っていうのは非常に誇らしく思っていたそうです。今みたいに石勝線がないので帯広、釧路、根室に向かうときは必ずここを列車が通っていたということになります。切符売り場もありますね。現在は無人駅でございます。駅舎からホームに向かう途中、線路を越えていきます。私が勝手に侵入したわけではございません。そして野花南駅のこの空白部分の白い部分、ここに札幌ビールっていう風にね広告があったんですが、少しずつ数年前から消されていってます。野花南駅の目の前に滝沢ベニヤという会社がありまして、1936年創業で主にベニヤ板だとか板のね製造販売をしている会社があって、このようにね木の匂いが非常に漂ってきます。画面からはねなかなか伝わりません。昔は野花南駅も貨物を扱っていたので、こういった木材も運んでいたのかもしれませんね。野花南駅前のメインストリートでございます。3階建ての建物や商店、あとはガソリンスタンドっぽい、ちょっと崩れたね廃墟っぽいようなところもあったので見て回りました。この建物は10年前と全く変わってないってことは、おそらく10年前から営業していなかった可能性が高いです。現在は存在しない木造の建物でございます。なんかの販売所とか事務所だったのかもしれませんね。国有林って書いているので、林業関係の事務所かもしれません。詳しいことはわかりません。先ほどの滝沢ベニヤを遠くから見た様子でございます。遠くから見た方がね、全体的に見えます。そしてこちらのちょっと崩れたような建物なんですけれども、現在もね、倉庫として使われている可能性があります。その隣にもね、商店なんかがありまして、まあ、わずかなんですけれども営業しております。古い建物ではありますが、昔の建物っていうのはね、バリエーションも多いですし、飾り部分とかも非常に凝ってますよね。このように傷んではいますが、そういう素晴らしい姿を見ることができます。まあ、現在の建物がもうワンパターンで、ただの色違いでつまんないと言いたいわけではございません。何らかの棚でございます。本を売ってたのかなとか、あるいは苗とかが入った植物の種がこうやってね、並べられていたのかなとかっていうのを想像しました。こちらの西山商店さん、なんか雰囲気いいですね。私がちっちゃい頃におばあちゃん家の家に行った時によく行ってた商店に似ていてね、ああ懐かしいなっていう感情になりました。野花南町の人口ですが、2015年の時点で404人となっていました。なので現在は人口もね減少しているので、もうちょっと少ないかもしれません。こちらの建物は多分稼働してないです。物置のようになっています。そして手前のねポストは動いていると思います。この屋根の形は鉄腕アトムの頭のような形をしてますね。そして、こういう壁に囲まれて、まあ多分ガソリンスタンドかなと思って見てたんですけれども、どうなんでしょうね。周辺には一軒家が並んでおります。まあ、野花南給油所って書いてるので、まあ給油する、まあガソリンを給油するところだったんでしょうね。で、壁なんかもかなりダメージが来ております。この看板にね、多分給油所って書いてたんじゃないですかね。美容院でございます。この空き家は10年前からこのような状態でした。これからどんどん北海道に限らず日本がどんどん人口が減っていって空き家も増えると言われています。なのでこういったね建物もこれからどんどん増えていくことでしょう。国道38号線沿いにカフェレスト北キツネというお店がありまして、まあレスト、カフェとは書いてるんですが、雰囲気的にね、ドライブインなのかなと思って見ておりました。私が行った時は営業していませんでした。今回野花南で行ってみたいお店のうちの一つだったので、営業していなくて残念です。また次回でございます。
そして、野かなには、宗帝墓群といって、縄文時代のお墓があります。このお墓は1953年に発見されました。縄文時代のお墓っていうのは、この野かな以外にもね、たくさん北海道中にあります。アイヌが先住民族っていう人ね、たまにいるんですけれども、それは違って、もっと前から縄文のね、アイヌ文化とは関係ない、もともと住んでいた人たちがいたということがね、ちゃんと証明されております。それについては別な動画で行いたいと思います。芦別市のかなん貞子の家でございます。うちなのか家なのかどっちかなと思って調べたら家でした。私はね、うちって呼んでました。ここのオーナーさんはお米の農家もやっておりまして、田植えの時期だからぜひ一緒にどうですかということで、田植えを手伝いさせていただきました。その時の様子でございます。田植え機でございます。この田植え機はどうやら新車で500万円ぐらいしたらしいです。そして、田植えの説明をね、何も受けずにいきなり乗って作業に入るということなんですけれどもね、かなり広いので私で大丈夫なのかなっていうね、そういう気持ちでいっぱいでした。田植え機の簡単な手順を説明すると、苗の入ったこの箱ありますね、8個ぐらいあるんですけれども、これが両サイドに16個あって、これを1つずつ持ち上げて、その田植えのね、その自動で植えていく部分に放り投げていくんですよね。そうすると勝手に田植えしてくれるっていうね、1つのこの田植え機でいくつもの役割を果たすっていうね、非常に素晴らしい乗り物、田植え機でございます。先ほど説明した苗の入った箱を一つずつ、この斜めになっている苗あるじゃないですか、ここに詰めていくんですね。そしたら勝手に苗を植えていって減っていくので、それを補充していくと勝手に苗を植えることができる、そういうことでございます。田植え機の存在自体はね、子どもの頃から知ってましたけれども、どういう仕組みで綺麗に並べていくのかなっていうのがね、非常に不思議だったので、実際に乗ってみて、こういう仕組みで動いてるんだなっていうのは見ることができてよかったです。で、この、田植え機、最新式らしく一部センサーがついていて、なんかね、間隔だとかこの目安だとかを測りながら田植えをすることができるっていうことでございます。なので、今までのアナログタイプの1つ2つ前の形っていうのは、もうちょっとね、手間がかかったり面倒だったのかなと思って見ていました。このように苗の入った箱を補充していくと、勝手にね、こうやって植えていくんですね。田植え機の運転席でございます。バスの運転席みたいですよね。なんかデジタルの表示があったりとか、半分自動でまっすぐ進むようになっていたりとか、非常にハイテクな機械だなと思って見ていました。畑に来た瞬間、ものすごく広いので、私の田植えのイメージはね、田植えの苗を手に持ってこう1個ずつ植えていくのかなとかね、なんかそんなイメージだったんですけれども、この機械でバババババといったので、思ったよりもね、スタミナとか疲労はね、全然減りませんでした。畑から畑に移動する状態なんですけれども、田植え機の車輪が普通のね、車の車輪と違って、こう噛む感じのなギアみたいな感じの車輪なので、この揺れがね、他にはない独特な体感でした。苗を植えた後もね、また見に行きたいなと思ってるんですよ。収穫は収穫の機会があるんでしょうし、それまでには水の調整とかですよね、雨がたくさん降ったりしたら水を抜いたりするとかね、そういうような手順があるということを言っていました。そんな感じで、今回は野かな駅周辺と貞子の家の畑の田植えを手伝った回でした。貞子の家に限らず、農家っていうのはね、全国的に人手不足になっているということなので、これを見てちょっとやってみたいとかね、興味を持ったとか、そういうふうに思っていただければ幸いでございます。またね、雨が降って水を抜いたりとか、収穫の時もね、手伝いに行きたいなと思っています。その時はね、またご視聴ください。ありがとうございました。